1800か。1600まで下がっちゃった。もうそうだ、常に T スピンだったかな。違う、そこじゃない負けたー。ググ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 ねえ、レート元に戻ってんだけどこの感じ、この感じ。はい。いやー、いやー、怖い、怖いよ。やめて。怖い。バイベイビー。